シンポジウム社会の中につながるということというタイトルで開催させていただきます。本日司会を担当させていただきます赤星と申します。よろしくお願いします。まずアイダホネットの、呼びかけ人で遠藤まめたです。そして今日の、トークのコーディネーターという形で後半に喋っていただきます石坂渉さんです。続いて、パネラーのお三方なんですけれども、そちらから、ラウドの代表の大江千塚さんです。東京プライド代表の砂川秀樹さんです。そして中野区厚生委員長の佐藤博子さんです。よろしくお願いします。それではまず最初にですね、今日は5月17日ということで、今日はやっぱアイダホというアイダホネットというところが呼びかけているイベントの一環としてのトークショーとして開催させていただくんですけれども、その件につきまして、その今日という日がどういう日なのかということを、遠藤まめたの方から説明をさせていただきます。本日はお集まりいただきましてどうもありがとうございました。ありがとうございますまだ終わってないです。アイダホというのは何かにつきましては、入り口のところで配っていたこの小さなパンフレットを見ていただきたいんですけれども、やっぱアイダホってその愛ってこう漢字で書いてるっていうのは、これはダジャレなんですけど、英語でアイダホ、IDAHO、アイダホっていうのは、インターナショナルデイ・アゲインスト・ホモフォビアの略なんですね。で、その英語でこれは国際反ホモフォビアの日っていう、ホモフォビアっていうのは、フォビアっていうのは嫌いとか怖いとか、嫌悪感とかそういう意味なんですけど、ホモフォビアっていうのは同性愛的なものに対する嫌悪感、フォビアのことを言います。で、今年は、インターナショナルデイアゲインストホモフォビア&トランスフォビアっていうさらに長くなって、世界的にはアクションをしているところもあるということなんですけれども、この日っていうのは、2000年でしたっけ、2000年に WHO 世界保健機関が同性愛っていうのを精神疾患のリストから外した日なんですね。それまでは精神疾患として、その治療すべきものとして同性愛っていうのは捉えられていた時代があったんですけれども、2000年にそれは1990年だ1990年でした。1990年にそれが、リストから外れたということで、その5月17日がその外れた日だったということで、この日を記念して、国際反ホモフォビアの日ということで世界中でアクションがされていて、日本では2005年か6年ぐらいから、大体的に知られるようになりました。で、この日には、やっぱアイダホということで、多様な性について考えようということですね。で、私たちは3年ぐらい、2年前から取り組みをしています。